オーシャンビーフ1ポンドステーキ切れてます。賞味期限確実に切れてます。切れさせたら大したもんですよ。時は来た、それだけだ。鉄板焼きで。どうも、サモリです。開封します。血がたっぷり熟成されてますね。確実にいい感じです。これ早速調理したいと思います。ちょっと血を捨ててこよう。これパッ、これはね、おいい具合に、えした、体に野菜ベータカロチンパワー。えっ、あぶね。よっしゃ、これね、今日買ってきました。カセットコンロ、この日のためにね、買ってきましたよ。えいや、カチャッ。はい、ステーキ焼くのにね、3分は必要ないです。5分もあれば十分。よし、はい、すぐ火加減調整、塩、胡椒、これはミックスペーパー、ちょっと、ずれる、大丈夫かな。歪んでる、なんかね、鉄板がね、歪んじゃった。これをカメラ大丈夫、やり直し期間よ。弱火、油身、おお、ちょっと弱い。ここの繊維ですね、繊維から、
ああ、うまそうだ。うまさを閉じ込めます。もう少し。ほら、よいしょ。ちょっとね、もう少し食べやすいように。焼き加減はね、お任せで。こんなとこかな。そこにね、見えてる？大丈夫？人参。うわ、色が鮮やかになった。よし、仕上げはバターで、たっぷり。そしてステーキ御膳。うわあ、できた。うわあ、鉄板焼きステーキ完成。一応フランス風にしますね。失礼しました。フランス風にする。野菜を散らして、そしてあとはお好みでタレを。かけてね。こっちにのかな。ちょっとこの流れを大切にします。よし、できた。うまそうだ。いただきます。はい、まあ、味をね、もう少しがっつり系でいい。裏面に塩コショウするの忘れてました。今回はね、バーベキュースタイル鉄板焼きなんでね、立ったまま食べます。うまい。人参、わあ、やばい。これ、いただきます。あ、おいしい。この人参最高だな、これ。うん、焼き加減もね、ちょうどいいんですよ、実は。これ、お任せですからね。
ちょっとね、撮影のあれで火が通り過ぎちゃったかな。うまい、これはうまいわ。うん、ここで採点します。オーシャンビーフ鉄板焼きステーキ、78点、80点、ギリ。撮影しながらの料理難しいんですよ。少し火が通り過ぎた。うん、おいしい。このソースあっさりなんでね、意外にあっさりしてるんで全部食べれそうだ。あー、もう食えない。あー、よした。以上、鉄板焼きステーキでした。ありがとうございました。これはね、夜食にしよう。これ、お任せですからね。